過去の年末受賞式を3週にわたってお届け。2022年クリスマスイブに開催された音楽の祭典 2022SBS 歌謡大典。シングル男のハッピーライフに出演のギアンパルサが大賞を受賞。 2023MBC 芸能大賞。アラフォー息子の成長日記でおなじみタクジェフンが大賞を受賞。 2023SBS 芸能大賞。恋人で主演を務めたナムグンミンが大賞に。作品として8冠受賞を達成。 2023MBC 演技大賞。イジェフン、キムテリが共同で大賞を受賞。豪華俳優陣たちの感動のスピーチをもう一度。 2023SBS 演技大賞。ごめん、キロ。大晦日恒例音楽の祭典 2023MBC 歌謡大祭典。詳しくは KNTV ホームページへ。